太陽系の皆様、本日もお疲れ様でした。今日は令和2年の、10月2日だったようです。今日は僕もね、もう晩酌はね、ある程度したんですけどね、今日ね、自分の息子がね、作文をいろいろ学校とかでも書いてるようだけど、それを、今日久々に読ませてもらって、なかなか今の子供たちはね、また、素晴らしい、表現力。子供かと思ってたんだけど、大人のような表現とかも、ちゃんとできてるところはできてるし、いいかなとかね、なんか、ちょっと感動して、親バカなのかもしれないですけど、感動して、読んでみました。本当の幸せってっていう、題らしいんだけどね。これはこういう風に書きなさいじゃないけど、かつての日本の戦争、日本と、世界で起こった戦争のことを書いてあると思うんだけど、思ったことをね、表現は、がある程度できていて、素晴らしいなと思いました。こうやって文っていうのは、思ったことを、うまく表現するのにすごく便利ですよね。これで素直に文でこう書けるっていうことは、とても人間らしくてね、素晴らしいし、子供の頃作文って書くことってあったと思うんだけど、みんなも、自分の子供の頃書いた作文とか、どんなことが、を書いたのか、思い出したりして、また人生について考えたりね、様々なことを考えて、この後もね、また進んで、なんかいいことが、感じられたり、発見できるといいと思います。今日ちょっとね、恵比寿ビールとね、また第3のビールをね、ミックスして飲んだり、これで、9% のこんなもの、ね、これ安いやつだけどね、9% のね、乳搾りじゃなくて、丸搾り果汁とかっていうのを飲んでたんで、酔っ払っちゃってね、わかんなくなってはいるんだけど、わかんなくなってない部分もあるのでね。こんな配信をやっています。また、明日に向けて、生きてる我々は、栄養を摂取したりしながら、様々なものに備えたり、いろんな感動を、期待して頑張っていきましょう。本日も誠にお疲れです。以上です。